チャイムの音が鳴り響き、私はインターホンに向かいます。カメラを確認すると、そこにいたのは夫と共に旅行に出かけているはずの義母でした。お母さん？担当直入に言わせてもらうわね。ユーミさん、息子に嘘をつかれてないかしら。おっしゃっていることが、というか、どうしてここに？尋ねる私に義母から返ってきたのは想像もしていなかった言葉。私は突然言われたその言葉の意味が理解できず、思わずただ聞き返してしまいます。私はね、息子から今日はあなたとの夫婦旅行だって聞かされているの。そんな、だって私との旅行とでも聞いているのかしら。すべてを悟ったかのように目を伏せた義母。そんな義母とは対照的に、私は慌てることしかできませんでした。正直、そろそろかなって思っていたの。だってここ最近、何度掃除に連絡をしても、全然ユーミさんの話題が出ないんだもの。私はユーミ、若い頃からバリバリと仕事をしていて、結婚した今になっても仕事を辞めるつもりは少しもありません。そのため、子供が欲しい夫とは時折言い合いになることもあるのですが、今はまだもう少し先延ばしにしてもらっています。夫の掃除とは会社の同僚のつてで知り合いました。夫も仕事熱心な人で、付き合う前からよく2人で仕事について語り明かしたものです。近しい職業なこともあり、私たちの話はとても盛り上がりました。そして意気投合した私たちは知り合ってから2年ほどで結婚したのです。そんな夫ですから、結婚した当初は特段子供を作ることに対して積極的というわけではありませんでした。しかし夫はどうもマザコンの気があるようで、義母は結婚してから少しして子供はどうするのかと私たちに尋ねました。それはただの世間話だったのかもしれません。義母にそのように尋ねられたのはその一度きり。しかし夫にはその言葉が義母が心から孫を望んでいるように映り、その後義母が追求しないことは義母なりのつつましさなのだと認識したようでした。だから夫はそれから事あるごとに母さんのためにと子供作りに前向きな姿勢を見せるようになったのです。私は確かに仕事が好きですが、そこまで子供を産むことに抵抗感があるわけではありません。ただ、義母が言うからという理由で子供を作るというのには表現できない嫌悪感がありました。そのため私は今に至るまで子供作りに前向きになれずにいたのです。ただいま。おかえり、今日も遅かったわね。ああ、ちょうど佳境を迎えていてな。今度の土日も出勤するから。そして近頃の夫はどうにも仕事が忙しいらしく、自宅にいる時間が減っていました。私としても仕事はとても大切なものですから、夫が一生懸命に仕事をしている姿は応援したい気持ちがあります。しかし私は夫婦の時間も大切にしたい気持ちもあります。子供がいるいないにかかわらず私たちは家族です。仕事はいつ終わりそう？一段落ついたらどこか旅行へ行くのはどうかしら。当分見通しが立たないかな。そう？少しでいいから都合がつかないものかと思ったのですが、どうやら難しい様子。仕方がないので私も残業を増やし、前倒しで仕事を片付けるようにしました。夫が多少なりとも時間を作れるようになった時に合わせられるように。けれどそんなある日、夫は私のそんな気持ちを踏みにじるような言葉を口にするのです。
今度母さんと旅行に行ってくるよ。いつものように残業した夫は帰ってくるなりそう言いました。もう寝てしまおうと寝支度を整えていた私は驚きのあまり目を見開いてしまいます。お仕事は？3日間だけ休みが取れたんだ。もうずっと実家に帰っていないし、たまには親孝行もいいだろう。そうだけど。夫はまるで悪びれる様子もなく続けました。確かに夫の言っていることは間違っていないのかもしれません。ただ、旅行へという言葉はつい先日に私が夫に告げたことでした。それをすっかり忘れてしまったのか、夫はなおも話し続けます。母さんももう年だからな。温泉とかいいと思うんだよ。俺の慰安も兼ねて温泉地でのんびりしてくる予定なんだ。そうね。そんな顔しなくたってお土産ぐらいは買ってくるさ。私の表情の何を勘違いしたのか、そんなとんちんかんなことを言って夫は足早に風呂場へと消えていきました。一方で残された私はその場でしばし呆然としてしまいます。私だって最後にあなたとゆっくり過ごしたのは思い出せないほど前なのに。私のそんな思いが夫に届くことはついにありませんでした。数日後、夫は誰が見ても浮かれている様子でキャリーケースを片手に朝から張り切って出て行きます。それじゃあ行ってくる。行ってらっしゃい。一度実家に寄って義母と合流してから旅先に向かうのだと楽しそうに旅行の計画を話していた夫。朝から上の空でそんな話を聞いていたからでしょうか。私はどこか投げやりに夫の背中を見送りました。幸い夫は私のそんな態度を気にかけることなく、最後まで上機嫌で家を後にしたのです。はあ、お掃除でもしようかな。今日は休日ですが、夫に合わせて普段よりも早起きをしたので時間がたくさんあります。普段は私も仕事で忙しく、掃除はなんだかんだ最低限になってしまっていたので、この機会にやってしまうことにしました。水回りの掃除から布団の天日干し、日頃の床掃除からキッチンの細かい汚れまで、始めるまでは腰の重い作業ではありましたが、手をつけてみれば存外集中してしまいます。やっているうちに楽しくなってしまった私は、唐突に鳴らされたチャイムで現実に引き戻されました。はーい。気がつけばすでに時刻は昼に差し掛かる頃に、急に空腹を自覚した私は、来客の対応を終えた後に昼食にしようかと考えながらインターホンへ向かいました。多分宅配便ね。そんな風にゆるく考えながら応答した私は、カメラに映った予想外の人物に思わず声を上げてしまいます。お母さん？ユーミさん、ドアを開けてもらえるかしら。そこにいたのは夫と共に旅行へ出かけているはずの義母でした。私は驚きながらも言われるがままドアを開けて義母を自宅へと招き入れます。単刀直入に言わせてもらうわね。ユミさん、息子に嘘をつかれていないかしら。おっしゃっていることが。というか、どうしてここに？お茶を出して少し落ち着いたタイミングを見計らい、私は義母に尋ねました。けれど義母から返ってきたのは想像もしていなかった言葉。私は突然言われたその言葉の意味が理解できず、思わずただ聞き返してしまいます。私はね、息子から今日はあなたとの夫婦旅行だって聞かされているの。そんな、だって私との旅行とでも
聞いているのかしら。すべてを悟ったかのように目を伏せた義母。そんな義母とは対照的に、私は慌てることしかできませんでした。正直そろそろかなって思っていたの。だってここ最近何度息子に連絡をしても全然優美さんの話題が出ないんだもの。それにね、息子は近頃妙に忙しそうなのよ。それも夜の時間ばかり。昼間に電話をかけた時にはちゃんと出るのに、定時を過ぎた頃にかけた電話には絶対出ないの。義母の話に私は絶句してしまいました。夫が忙しそうにしているということは私の視点から見ても同じです。けれど義母が言っていることはそういうことではないということは明白。それはつまり、そうね、きっとあの子は私たちに真実を伝えられないようなことをしている。そんな、優美さん、あんな息子で本当にごめんなさい。私がもっと立派な母親ならきっとこんなことは起こさなかったはずよ。お母さんは何も悪くないですよ。うつむき震える義母は本当に過去を悔いているようでした。悪いのは夫で、義母は何も悪くないのに。一方で私は目頭が熱くなっていくのを感じました。泣きたいわけではなかったけれど、あふれる感情をとどめることができません。今までの夫への思いも全部含めて涙としてこぼれ落ちていきました。優美さん、私がこんなことを言えた義理ではないのは分かっている。けれど私はあなたの味方になりたいの。お母さん、息子がしたこと、謝って済む問題じゃない。だからこそきちんと償わせましょう。そういった義母の瞳には強い決意が満ちていて、私は心強い義母の支えもあり、なんとか冷静さを取り戻せました。ただその日はそれ以上家事の何もかもをする気力が起きなかったため、義母の言葉に甘えて義実家へ泊まらせてもらうことに。義実家には当然ですが義父もいて、私たちはすべての事情を義父にも打ち明けました。そんなことが、あいつなんてことを。優美さん、あんな愚息で本当に申し訳ない。私たちの話を聞き終わった義父は深々と頭を下げます。それはむしろこちらが慌ててしまうほどで、散々自宅で泣いた後でなければ思わずまた泣いてしまうところでした。一通りの問答が終わった後、私たちは目標を一つに一致団結。そして私は義両親の協力を得て、のんきに誰かと旅行に向かった夫を盛大に出迎えるべく計画を立てたのです。ただいま。2日後、何も知らない夫はどこかご機嫌な様子で自宅に戻ってきました。夫に何も悟られないように、私はいつもより明るめに玄関で出迎えます。おかえりなさい。お母さんとの旅行は楽しかった？ああ、とっても。お土産もあるぞ。そう、楽しみね。今にも旅行での思い出を語り出しそうなほどに浮き足だった夫。そんな夫を先導して私はリビングの扉を開けました。お母さん、どんな場所に旅行へ行ったんですか？あら、私はそんなもの知らないけれど。はあ？夫は予想もしていなかったのでしょう。リビングには義両親の姿。その姿を見た夫は途端に慌て出します。父さん母さん、なんでここに？優美さんからお前が母さんと旅行に行ったと聞いてな。私は夫婦旅行に出かけるって聞いていたのだけれどね。それはどういうことか
きちんと説明しなさい。有無を言わさぬ様子で告げる義父に、夫はしばし視線をさまよわせます。しかし逃れられないと悟ると、私たちの誰とも視線を合わせないまま語り始めます。仕事が忙しくて、それでちょっと息抜きに遠出を。一人でか？そうだよ。ユーミは以前から旅行に行きたいって言っていたから、伝えたら一緒に行きたいって言うかと思ってさ。ほんとだぞ。これでリフレッシュもできたし、仕事一層頑張るからさ。全部片付いたら一緒に旅行しような。いい加減にしなさい。明らかに今思いついたであろう言い訳をしどろもどろになりながら続ける夫に、義父は耐えきれないとばかりに一喝しました。義父の大声に夫はびくりと肩を揺らします。そして助けを求めるように、なぜかこちらを伺った夫に、私は努めて冷静な瞳を向けました。そうね。ゆう。ならスマホを見せてくれるなら信じてもいいわ。お母さんに聞いたけれど、あなた電話に出られないほど忙しいのでしょ。なら仕事の連絡以外はろくな履歴が残っていないはずよね。スマホなんか見せなくたっていいだろ。あら、見せられないのかしら。まさかとは思うけれど、何かやましいことでも？それはないけど。私は笑顔で手を差し出し、夫に詰め寄ります。じりりと後ずさりをする夫に義両親も追撃を加えました。私たち3人に見つめられて、夫は観念したようにスマホを取り出します。震える手でひどくゆっくりと差し出されたスマホを、私はひったくるように奪い取りました。ロック解除して。はい。これどういうこと？超楽しかった。本当にありがとう。喜んでくれてこっちもよかったよ。気をつけて帰ってね。はい。もう掃除さんたら心配性なんだから。メッセージアプリの一番上には、ののかという女性とのそんな会話が残されていました。さらに遡っていけば、普段の仕事終わりに数えきれないほどの待ち合わせと外出を繰り返す約束の会話がボロボロと出てきます。私が夫にちょっとした忘れ物の買い出しを断られた日も、夫が急に今日は泊まりだと言って帰ってこなかった日も、朝から妙なハイテンションで会社に出勤していった日も、そのどの日にもののかさんとの約束がありました。私はそれを声に出して読み上げます。これはどういうことだ？ののかさんとは誰かしら？ちゃんと説明してもらえるのよね。追い詰められた夫は一転、わざとらしいため息をついて語り始めました。言い訳がましい夫の言い分には思わず嫌気がさしてしまいます。会社の後輩だよ。少し前に同じプロジェクトの担当になって、仕事がきっかけで仲良くなったから、個人的にも遊びに行くようになったんだ。そう？別にいいだろ。俺が誰と友達になろうと。ついに開き直り始めた夫。そんな夫に対抗しようと私が口を開いたとき、目の前の夫が横に吹き飛ばされました。義父が夫の方をきつくひっぱたいたのです。言い訳なんぞしようってみっともない。ごめんなさい。本当にただの友達なのであれば、もっと早くユーミさんに伝えることができただろう。それをしていないという時点で、たとえこの女性が友人だったとしても、お前の罪だ。でもじゃないわ。あなたはユーミさんと私たちのことを裏切ったのよ。それは事実よ。
はい、ごめんなさい。彼女とは別れます。別にあなたが彼女と別れようとも続けようとも私にはもう関係ない。彼女じゃなくて私と別れてくれる？離婚よ。そんな。まさかここまでのことをして最終的に何か丸い形で収まるとでも思い込んでいたのでしょうか。私の離婚という言葉に夫は心底仰天した様子でした。嘘だよなどでも言いたげな瞳で私を見つめる夫に義両親も冷たく言い放ちます。当然のことよね。きちんと法にのっとって贖罪なさい。俺たちは一切手を貸さないからな。自分自身で償いなさい。父さん、母さん。呆然と床に座り込む夫に私は事前に用意しておいた離婚届を突きつけます。夫自身で記述しなければならない場所以外はすべて完璧に埋まったそれを。わかりやすくそれを見せながら私は夫に告げました。これを出すか出さないかはあなたの判断に任せるわ。たとえあなたが出さなくとも必ず離婚はするから。そして当然慰謝料の請求もさせてもらう。ユミ、どうして？ののかさんのことを私は知らないし知りたいとも思わない。けれど2人で支え合ってどうにかするといいわ。最後にそれだけ言い残すと私は荷物をまとめて自宅を後にします。それ以来二度と夫に会うことはありませんでした。その後弁護士を通じて元夫と浮気相手にそれぞれ数百万の慰謝料を請求。元夫は貯金のほとんどを使い果たしてしまったらしく、今は脇目も振らずに仕事に取り組んでいるようです。また義両親も今回の一件で元夫との縁をほとんど切ってしまいました。そのため元夫は頼れる家族もなく孤独の身で一人寂しく生活しているのだそうです。一方で浮気相手のののかさんですが、彼女はちょっとした火遊びのつもりだったようで慰謝料請求をされたことに憤慨。当然元夫は振られてしまったようです。その上会社でもあることないこと吹聴されたようで、現在元夫は針のむしろに座るような心地で日々の業務を行っているのだとか。あまりにも自業自得すぎて言葉も出ません。また人生とは不思議なもので、元夫とはきっぱりと縁が切れたものの、義両親との関係は離婚前よりも良好になりました。私と元夫の離婚に際してたくさんの協力をしてくれただけではなく、それからの生活の基盤を作る際にも大きな手助けをしてくれたのです。また義母とはまるで大親友のように意気投合し、今度2人で旅行に行く計画も立てています。夫が私に嘘をついて行っていた旅行の何倍も楽しい旅行になればいいなと思います。スカッとしていただけましたか？いいね、チャンネル登録をしていただけると今後の動画制作の励みになります。また次の動画も見てくださいね。